こんにちは、ほやです。今回は、2022年の4月から6月に、真鶴のタイドプールで出会った、ウミウシたちを紹介します。紹介する順番は、図鑑で紹介されている順番です。図鑑での紹介順は、生物の分類上、大きな意味があります。それでは早速、始めます。ミス貝です。貝殻を持つウミウシとしては、それなりに数も多いので、割と見つかりやすいと思います。大きさは3センチくらいで、貝殻などでできたガレ場で、よく見かけます。かんざしウミウシです。大きさは1センチくらいで、コケムシがついた石によくくっついています。図鑑によっては、レアなウミウシと紹介されていますが、多分、そんなことはないです。赤星ウミウシです。大きさは1センチくらい、石の裏側に、たまにくっついています。赤い点々が、とてもよく目立つので、そこにいれば、見つけやすいウミウシです。絹肌モドキです。大きさは1センチくらい、石の裏側によくくっついていて、赤星ウミウシより数多く見られます。他のウミウシを食べるウミウシとして、知られています。つづれウミウシです。この個体の大きさは、1センチくらいですが、3センチくらいまで大きくなるようです。最近、分類に大きな変更がありましたので、次の図鑑では、名前が変わっているかもしれません。ニオリセンリョウウミウシです。3センチくらいの大きさで、岩の上を、普通に這い回っていました。初めて出会ったウミウシです。普通のセンリョウウミウシとは、背中の赤いラインで区別されます。クモ型ウミウシです。10センチくらいの、大型のウミウシで、岩の隙間とかに、はまり込んでいるところを、よく見かけます。表側は地味な色をしていますが、裏側は派手な模様をしているので、ひっくり返してみたくなります。コモンウミウシです。5月頃に、1センチくらいの個体を見つけて、6月下旬に3センチくらいの個体を見つけました。もしかしたら、同じ個体が、成長したものなのかもしれません。青ウミウシです。大きさは1センチくらいなので、青ウミウシとしては、小さいです。葉山の磯では、たくさん見かけますが、真鶴のタイドプールでは、実はあまり見かけないウミウシです。橙ウミウシです。大きさは2センチくらいで、全身橙色の体に白い線がたくさん入っているのが特徴です。ちょっと強めに波が当たる場所にいる印象があります。ミヤコウミウシです。大きさは4センチくらいで、岩の上を普通に歩いているところをよく見かけます。青い斑点が美しいですが、なぜか地味な印象のウミウシです。オトメウミウシです。大きさは2センチくらいで、石の裏側によくくっついています。この時期では、一番たくさん見つけたウミウシで、ほぼ毎回見つけていました。
緑花笠ウミウシ属の一種です。学名の種小名が SP なので、分類が未確定の種です。大きさは5ミリくらいで、5月くらいに、石の裏側でよく見かけていました。四つまたみのウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側にくっついていました。さっきのと見た目は違いますが、これも四つまたみのウミウシらしいです。稲葉実のウミウシです。大きくても8ミリ程度にしかならない小さなウミウシです。石の裏側によくくっついていて、今シーズンは例年より数多く見つけている印象があります。上海のウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側にくっついていることが多いです。水温が高めの時期に見つかる印象があり、今シーズンは6月の後半に初めて出会えました。角羽実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、6月12日の1日だけ大量に見つかりました。最新の図鑑には、角羽実のウミウシは載っていなかったので、分類が変わっているのかもしれません。桐姫実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、初めて出会ったウミウシです。白線実のウミウシとよく似ていますが、体に白い線が見られないことで区別できます。筒石実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、他の種類と比べて太い触覚が特徴です。真鶴のタイドプールでは、今回初めて出会いました。二筋実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側でよく見つかります。5月くらいから急激にたくさん見られるようになりました。尺状実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側についていますが、数は多くないです。実の白い点々が印象的です。相模実のウミウシです。大きさは1センチから3センチで、石の裏側によくついています。この期間で一番たくさん見つけたウミウシです。赤エラ実のウミウシです。大きさは1センチから3センチで、石の裏側によくついています。昨シーズンは、なぜか数が少なかったですが、今シーズンは例年並みの数が見られています。白線実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側によくついています。見られる時と見られない時の偏りが大きい印象です。八つ実のウミウシです。大きさは1センチくらいで、石の裏側によくついています。ごく浅いタイドプールにもいるので、温度や塩分濃度の変化に強いようです。アンテアイオリディエイラ、カカオティカです。大きさは1センチくらいで、石の裏側によくついています。和名は付けられていないので、図鑑でも学名で表記されています。ミノウミウシです。
大きさは1センチから2センチで、石の裏側によくついています。カカオキカとよく似ていますが、背中の模様の違いで区別できます。サラームミノウミウシです。大きさは1センチから3センチで、石の裏側によくついています。色味のウミウシとよく似ていますが、触覚の形で区別できます。ブドウガイです。大きさは2センチくらいで、岩の表面を普通に歩いています。春先にはよく見られましたが、5月以降はぱったりと見なくなりました。アカキセワタです。大きさは5ミリくらいで、岩の表面についていることが多いです。あまり特徴がないので、知らなければ赤い粒にしか見えないと思います。ニシキツバメガイです。大きさは2センチくらいで、岩の表面についていることが多いです。水温が高くなると、ちらほらと見かけ始める印象です。アメフラシです。大きいやつだと40センチくらいあるので、存在感が大きいです。春先の水温が上がり始める時期に大量に現れます。緑アメフラシです。大きさは5センチくらいなので見つけやすいです。春先の水温が上がり始める時期に大量に現れます。ビワガタナメクジです。大きさは4センチくらい、石の裏側で見つけました。他のアメフラシの仲間と比べると、数は少ないと思います。今回紹介するウミウシは、以上です。2022年の4月から6月に、真鶴のタイドプールで出会ったウミウシは、34種類でした。今後も定期的に、ウミウシ図鑑動画を上げますので、チャンネル登録をお願いします。それではまた、どこかの海でお会いしましょう。